皆さんこんにちは、あずさです。私は今、花嫁のれん号に乗車しています。本日はこちらの動画をご覧ください。運転士よりご案内いたします。ただいま前方の踏切に、危険を知らせる信号が現地したため、緊急停車しております。ただいま確認作業を行うため、しばらく停車いたします。発車までしばらくお待ちください。列車は間もなく運転を再開いたします。なお、この前方の踏切にて異常を知らせる信号を受信しておりますため、その踏切まで徐行運転を行います。また、その踏切を通過する際は安全の確認を行いますので、一旦停車いたします。ご案内いたします。ただいま異常踏切の手前まで移動いたしました。ただいま運転士が現地に行き安全の確認を行います。ご利用のお客様には列車が遅れますことをお詫び申し上げます。しばらくお待ちください。